台湾ダージーパイ。今回紹介する商品こちらです。デリ新商品の台湾ダージーパイ、価格1789円で購入しました。4月登場したデリの新商品なんですけど、タイミング的には1週間くらい前にはね、もう店頭に並んでたかと思います。こんな感じで手のひらサイズぐらいの大きな鶏むね肉ですね。この大きいまんま揚げて、そのままガブッとかぶりつくっていうような、台湾の屋台とかでポピュラーな食べ物っていうイメージなんですけど、見た目からなんか味のイメージつきそうなんですけど、台湾っぽい要素として、香辛料ですね、五香粉がこの味付けで使われてるっていうところ、そこがね台湾の雰囲気を感じられるポイントかなと思います。でこの唐揚げ自体はもう加熱調理済みで、おそらく急速冷凍されて、それをこんな感じでパッケージ化されたっていう感じなんですよね。入ってるものもレモンとパセリ、あと食べる時のペーパーがついてて、内容量はね 1078g って書いてあります。結構ね、3枚しかないですけど、重さはずしっときてます。だいたいデリのこういった鶏系の商品ってソースとかがついてるんですけど、そういったものはもう入っておらず、このダージーパイが3枚とレモン、パセリ、食べる時に使うペーパーが入ってるっていうだけで、結構シンプルな構成ですね。はい、それでは開封します。はい、中はこんな感じですね。包み紙がね折りたたんで入ってますけど、食べ物に直接触れないようラップが敷いてあります。蓋の隙間からねちょっとこの香りが漏れてきてたんですけど、実際に、ね、開けるとすごくパンチの効いた揚げ物の匂いがします。ニンニクとかね生姜とかも味付けで使われてるんで、まあ、ソースとかなくても全然これで食べれちゃうっていうぐらいしっかりね味がついてるようです。こんな感じでザクザク系の衣がついてますね。ちなみに 100g あたりのカロリー PFC の値ラベルに記載があります。 204kcal PFC は 16.9 10.2 11.1、 食塩相当量は 1.7g ですね。消費期限は製造日含めて3日間、今日がね4月28なんで前日製造分みたいです。付け合わせの部分除いて、このダージーパイだけでどれぐらいのサイズなのかっていうのをねちょっと確認しておきます。326、344、325で、付け合わせは肉の枚数分レモンとパセリが気持ち程度入ってる感じですね。ということでね3枚、それぞれ重さ測ったんですけど、合計で 995g でした。でこの値をもとに、総カロリーと PFC 目安で出しておきますと 2029kcal、PFC の値は以下の通りになります。今回購入した分はパッと見もうサイズの違いがわからないぐらいの見た目で、それぞれのカロリーと PFC の値はこんな感じになってます。もう見た目だとね本当わかんないですね、20g 前後の差があったという感じで、まあ、このあたりはねパッケージによって、若干差は出てくるかと思いますが、もう見た目だとわかんないです。内容量のイメージで言うと、肉だけで 1kg で、付け合わせの分で、まあ、70g 80g あるかなっていう感じで、レモンは酸っぱいんでカロリーないし、パセリも生だと苦いんでね、苦さでカロリー飛ぶんでこれもゼロっていうことで、今回はねちょっと計算してみました。僕手小さい方なんですけど、親指から小指までパンパンにこう伸ばした時の幅ぐらいで、これが19センチぐらいですね。横は
少し短くて17センチ。でも中はね火が通ってるっぽいんで、衣がザクザクになるまでトースターで焼いてっていう感じで、ちょっとやっていきます。ということでトースターで焼いてきました。火力が強い分このペーパーがねギリギリの状態だったんですけど、衣はザクザクの食感になってます。あとこの包み紙いいですね。付属の包み紙ですけど、ここをのり付けしてあって、あのホットドッグの紙みたいな感じになってますね。それでは実食。加熱したことでこの五香粉の香りが引き立ってますね。厚み2センチぐらいなんですけど、鶏自体はね1センチもないところがあったりとか、結構ね薄めのちょうどいい感じなんで、鶏胸のあの塊食べた時のもさっとした感じとか全然なくて、すごいね食べやすいです。断面こんな感じなんですけど、肉と衣の間に味付けスパイスのがたっぷり入ってる場所みたいなところとかも確認できて、しっかり味入ってます。カレーっぽい色味とかがとあるんですよね。で味の印象として一番最初に来るのは五香粉の八角だったりシナモンとかチンピとか、なんかいろんなものが、ね、入ってるんですが、あの五香粉の感じが来るんですけど、個人的に八角そこまで得意じゃないんですが、そういう人でも、まあ、美味しく食べれるぐらいの具合ですね。で、全然辛くないんですけど、今ちょっと汗が出てて、それがね多分カレーの味も入ってるんですよね。若干そこのスパイスに反応してね今汗が出てて、ただ辛さは全然ないです。なんかシーシーハーハーするような辛さはなくて、辛いものが苦手な人とかでもこれは絶対食べれるやつです。ご飯に合うタイプの味ではないので、もう本当これだけをひたすら食べるっていう風な感じになってくると思います。ということで今回はデリ新商品の台湾ダージーパイ食べてみました。1枚 350g 弱でサイズとしてはかなり大きめなんですけど、思ってた以上に美味しくて1枚ペロッといけました。すでにねこの鶏肉は調理済みで、食べるときはトースターで加熱っていう程度でいいんで、準備するのもねすごい楽ですし、しっかりそこで加熱して衣をザクザクにすることで、すごく美味しく食べれると思います。味付けのベースはニンニクとか生姜とか、もう日本人の口に馴染みやすいベースの味付けで、さらに五香粉ですね。ちょっと八角とかの香りが苦手って方は、もう1ミリもダメっていう方はあれなんですけど、僕も苦手なタイプでね、それでもね美味しいなと思える程度のそのスパイスの強さですね。で肉と衣の間よく見るとカレー粉っぽいね、少し黄色みがかったスパイスの感じも確認できたので、この商品のラベルには記載がねもう香辛料としか書いてないんですけど、カレー粉の要素もひょっとしたら入ってると思います。がっつり鶏胸肉なんでこうもさもさしたら嫌だなと思ってたんですけど、全くそういう嫌な要素がなくて、なんならしっとりジューシーな胸肉だったんでね、コンビニとかでチキンよく買う方とかはね絶対好きな食感だと思います。ほんといろんな味がするんで最後まで美味しく食べれたんですけど、サイズがサイズなんでね、味変要素で例えばカレー粉とかチリペッパー系のやつとか、塩分は控えめで、味変できるような要素ソースとかを用意するとまた違った食べ方ができていいんじゃないかなと思います。気になった方はね
ぜひ試してみてください。五香粉の八角とかシナモンとかああいったちょっと癖のある風味がちっちゃいお子さんには受けない可能性すごい高いんですけど、大人だったらね多分大丈夫な味の雰囲気ですんで、思ってたより美味しかったです。でこの肉がサクサク結構噛み切れやすかったっていうのもあるんで、パンとかで挟んでダージーパイサンド、ホットサンドみたいな感じにして食べるのも多いんじゃないかなと思います。肉がでっかいと結構豪快なサンドイッチとかもね作りやすいと思うので、まあ、やってみてください。はい、ということで今回の動画は以上になります。このチャンネルではコストコで買ったものいろいろ紹介してますので、よければチャンネル登録して見ていただけると嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。